一連の市場問題を検証する東京都のプロジェクトチームのメンバーが今日市場関係者らと意見交換を行いました。この場で豊洲市場への移転と築地市場の改修双方の案が初めて市場関係者に示されました。今日築地市場で市場問題プロジェクトチームのメンバーと市場関係者との意見交換が行われました。今月末に提出する報告書の素案作成に向け市場関係者の意見を聞くために開かれたもので、先月29日にプロジェクトチームが発表した豊洲移転および築地再整備の両案についてこの場で初めて市場関係者に説明されました。そこで注目を集めたのが豊洲に移転した場合のコスト負担の問題です。これが、仮にですよ、そんな高い金額で売れなかったと仮にした場合、大規模修繕額を見込んだ後ですね、場合ですね、解除後20年間も経たないうちに市場会計は資金が足りなくなるという可能性があるということになろうかと思います。これまでかかった建設費に加え移転後にかかる維持管理費などにより年間100億円の赤字が発生すると指摘。一方、築地改修にも700億円ほどかかるが豊洲移転案に比べ負担は軽いとしました。会場を訪れた市場関係者からは築地改修案に賛成の意見が多く聞かれました。このような素晴らしい築地再整備案を出していただきまして本当にありがとうございます。これで心置きなく、築地再整備に向けて進むことができると自分は信じています。ライフサイクルコスト、これは2倍3倍に豊洲に行ったら膨れ上がって、で必然的に魚の値段も上がる。これじゃもう営業していけません。一方、意見交換に先立ち5つの市場業界団体のトップが記者会見を開き、プロジェクトチームが示した築地市場の改修案について批判的な考えを示しました。ふざけんじゃない、この人一番分かってない、これ一番の物流が分かってない、その肝心な一番の役割をこの人は全く分かってないんじゃないか、だから呆れ返ってものが言えないんですよ。我々30年間ですね、築地再整備という法令に振り回されてきているわけで、これはいくつかの点でできないとあえて申し上げておきます。さらに市場問題をめぐる小池知事の対応については、7月の都議会議員選挙に関連して政治の道具にするのはどうかと思うという声が上がりました。ガバナンスある知事が始められたことは、ガバナンスある知事が結論を出しなさいということです。我々が出すことじゃない。普通考えたらそれをいつまでも引っ張って清掃の具にするというのはガバナンスさえいかがかな。また会見を開いた業界団体は今日の意見交換への出席を求められていましたが応じませんでした。都側との意見交換は従来行われてきた懇談会などで行われるのがルールだとして、今日のような会合は私的なものに過ぎず公正な意見収集の場になり得ないと抗議しています。市場移転をめぐっては当初の移転予定日の11月7日から5ヶ月が経った現在も具体的な方針は示されておらず、小池知事の早期の判断が待たれる状態が続いています。